それではここで今日のハイライトです。先発は高橋礼、初回先頭バッター茂木にヒットを打たれて、その後島内ファーストゴロ、ダブルプレー、立ち上がりです。高田さん、はい、このダブルプレー、ねえーはい、結局3人で攻撃1回の手イーグルス奪いました。一方のイーグルス先発陣、1回の裏ワンアウト満塁というピンチですが、グラシアル空振り三振、はい、まあ、要所はいいボール投げますよね、あれね、苦手のチカを内野フライ、このピンチをしのぐ。2回の裏ワンアウトからです。ランナーなしから今宮のこのホームラン、はい、本当に壺を持ってるバッターというかね、はい、先制点欲しいところでしたからね。そうでしたね。3回の表イーグルス、ワンアウト2塁ですが、太田空振り三振、茂木をセカンドゴロ、はい、これはいいプレーだったですね。牧からそして内川ね、はい、ナイスプレーでした。そして4回の裏グラシアルに今日打たれて、その後内川です。はい、もうこれは芸術的にですよ、内川ね、指導者の方にはこれが痛かったって言うけれど、はい、これは仕方ないのかなって、こういう打ち方されればね。3対0です。4回に続いて5回も高橋礼が三者凡退のピッチングラン、はい、ここからね、スイスイと球数も少なく、楽なピッチングしましたからね。そうでしたね。高橋礼がリズムに乗る、はい、7回の表ワンアウト2塁というところですが、ブラッシュ、一番警戒するブラッシュを空振り三振、もう一番大事な場面でこの2人を打ち取りましたから ね、だからすぐ8回9回すんなりいくかなと思ったんですよね。7回まで行った感じでね、はい、逆球行ってませんでしたからね。で8回の表ワンアウト取って、はい、霞です。はい、ちょっと簡単に入りすぎたかなっていうのはあるんですけれど、はい、まあ、よく打ちましたよ ね、ライトへの3号のソロホームラン、だから解読がまた難しいですよね。おお、プロ入り第1号の2者連続ホームラン、連続ホームランというふうには思わなかったでしょうからね、やっぱ森の上が出る形になったんですけどね、はい、ワンアウト2塁1塁、はい、モイネロ2面とのピッチャーですが、ここで島内を空振りの三振、はい、浅村フォアボールで満塁でブラッシュを取りました。今日はブラッシュにいいところはなかったですからね、はい、9回は森が出てきて、ただワンアウト2塁1塁というところで、小郷が高めのボール空振り三振、最後はアラブサードゴロ、3対2点差、逃げ切りましたホークスです。7連戦の初戦を取ったのはホークスでした。